様のような軟弱者はいらん。そこをなんとか。お願いしますよ。どうしてもというなら俺様を倒してみよう。そんな横暴だ。訴えてやる。何の騒ぎだ。何ですか今の人たち。入部希望者だ。あんなにたくさん、すごい。あれ、でも今追い返してました。今のはニケに振られた男どもだ。未練たらしくアトリエにまで来おって。そうだったんですか。あの人たち何度追い返しても来るの。いやー、モテる女はつらいね。いやーではない。もともとはお前の責任だろ。なんとかせんか。そう言われてもうちもあんな連中相手にしたくないし。ならば最初から声だとかけるな。あまりグダグダ言ってると。僕に聞かれても困るよ。冷たいこと言わないで一緒に考えてよ。こういう時に使えるお薬とかってないのかな。いいものあるのかな。まあダメでもともとってことで一応調べてみようよ。
してみないとわかんないけど。うわ、こっち向けないで。うわ、ちょうど来たみたい。それじゃあ早速。あれって人に使っても大丈夫なの？いきなり何するんだ！賠償を請求するぞ！どうって何が？うちのこと見ても何とも思わない。あ？別になんとも。それよりもクリーニング代を払え。そうだそうだ、ふざけた真似しやがって、このアホ毛女。今度こそ訴えてやる。でも…ちょっと聞きすぎたかな。何ごちゃごちゃ言ってるんだ。前から気に食わなかったんだ、こいつめ。ほう、そんなことが。現場を見逃したのは悔やまれるな。ひどい目にあったにゃ。自業自得だな。それとにゃーはやめろ。でもさすがにあの人たちもう来ないよね。うん、助かったよ、ありがとう。どういたしまして。あの薬があればまた何に引っ掛けても平気だよね。懲りない女だな、貴様も。これくらいで懲りてちゃ立派な婿は見つからないって。その戦う姿勢は大いに評価したいところだが。ほどほどにね。
今の音、まさかまた？失敗したの？またって言わないでよ。今回はちょっとひどいね。どうやってごまかそうかな。素直に先生に謝った方がいいんじゃない？どうして？それは、早めに言っといた方がいいんじゃない？どうせそのうちバレるし。それはそうだけど、ベイン君なら教えてもいいかな。あのね、私この学園にスカウトされてきたの。スカウト？僕と同じだね。私入学する前から自分で勉強して、いろいろな錬金術を試してたの。それが学校の人に見つかって。入学する前から、あれ？ちゃんとした資格のない錬金術師が錬金術を使うのって確か違法なんじゃ。それで捕まりそうになったんだけど。学園の人が入学させて特別に教育するからって助けてくれたの。調合したらダメだよ。分かってるんだけど、錬金釜を見るとついラッラッと。ついって、それで学園を追い出されたら元も子も。なおさら見つかるわけにはいかないよね。ベイン君、早く片付けよう。教頭先生に見つかったらまた大変そうだし。
回は器具は壊れてなさそうだね。本当？じゃあ綺麗に戻せば大丈夫かな。でも真っ黒になってるし、よくわからないものが溶けてくっついてるし。大丈夫だよ。研磨剤でお掃除すればきっと。研磨剤か。どれくらい必要かな。作ればすぐだって考えてても仕方ないし、やってみようか。これだけあれば足りるかな。そうだね、お疲れ様。いや、これからが本番だけどね。あ、そっか。早く済んだね。みんなが来る前に終わってよかった。あとはこの大量のゴミを捨てに行かないと。最後だから。頑張るよ。あなたたち。先生、なんです？人の顔をお化けでも見るみたい。もしかして何か後ろめたいことでもあるのですか？いえ、そんなの全くこれっぽっちもないですよ。最近あなた方のアトリエでよく大きな音がすると聞きましたね。まるで爆発音のように。そうなんですか。聞いたことないですけど。僕たちはそうですか。それなら良いです。一応注意だけはと思いました。はい、気をつけます。
じゃあ僕たちもこれで。失礼します。フィロメール。はい。手に墨がついていますよ。もう少し慎重になさい。したいときは僕も一緒にやるよ。二人でやれば失敗も少なくなると思うし。手伝ってくれるの？うん。ヒロの調合は懐かしいけど、見てて楽しいし、勉強にもなるし。爆発した時の音からしても、もう、余計なこと言わなくていいの。どうかな。こそよろしく。よし、宿題終わり。お疲れ様。遊びに行きたい。それは無理だってば。だって宿題も私本当にすることなくなっちゃったんだもん。なら一緒にお薬を作ろうよ。今ね、虫歯を10倍痛くするお薬を研究してるの。持て余しているようだな。
くんちゃん、今日は珍しく普通に登場したね。嬉しそうな顔してますけど、どうしたんですか？喜ぶがいい。今日はお前たちのために余興を用意してきてやったぞ。余興？うん。最近学校内でちらほら幽霊の目撃情報があるのは知っているか？はい、クラスメートの子がそんなことを話してましたけど。とは言わん。その幽霊を探しつつ肝試しをしようと思ってな。ちょっと面白そうかも。この学園にはいわくつきの場所が多いからな。そこを回ってくるの。試しってやったことないんだけど、楽しいのかな？私は結構好きだよ。暇つぶしにはなるかな。文ちゃんの企画だから怪しい気もするけど。いわくつきの場所についてはメモにまとめておく。歩きながら目を通しておけ。あとは計画通りに。アタノールを使うのか。気をつけて使えよ。お疲れさ。お疲れさ。